はい。では、いただきます。ピスタチオとバタークリームでしっかりとコクがあって、で、フランボワとシロップにね、加えたコアントローで、重くないように爽やかに仕上げてくれてますね。見た目もそうですけども、ちょっとね、やっぱり春っぽい味ですね。紅茶とよく合う。ピスタチオもラズベリーもね、ちょっとね、おしゃれな味っていうか、おしゃれな風味なんで、なんかね、この子みたいな感じのケーキですよね。春のちょっとのどかな感じの日のゆるい午後に食べたいケーキですね。ではまた次の動画でお会いしましょう。石川正義でした。バイバーイ。